2017明治安田生命 J2 リーグは第33節、今節を入れて残り10節となっています。この時間は横浜 FC 対東京ヴェルディの一戦をお楽しみいただきます。舞台は神奈川県横浜市に位置する日発三沢球技場です。安西光輝、そして右サイド田村、柔らかいボールを送っていく、ダイレクトで打っていきました。ランピニエロです。光輝選手が一人で仕掛けるのか、はい、それともタイミングよく田村選手が上がってきて、うん、田村選手非常にいいクロス持っているので、アランピレーの落として渡辺のシュートですが、カルヒンワピンです。安西光輝浮かすヘディングシュート、ドグラスピエラ、ただライン上でのクリアという形になりました。ドリブルで渡辺が運んでいく、安西光輝右走ってます、そちらを使う、逆サイドにはアランピレーのとドグラスピエラ、安西光輝ハイボール、アランピネーロ、右足で柔らかいボール、ヘディングシュート、ドーグラス・ビエラが行きました。迫力ありますね。